シュン。でもさ、え、何してんのだよ。お外行く？お店がないでしょ。いちごはないでしょ。ね。ちょっとお風呂入ってくるから。どう？ヨーグルト買ってるでしょ。で、帰ってきたよ。大丈夫？と、あれねえよ。途中でさ、毛布かけた。と、シュン。毛布かけたよ。ね。ちょっと待ってて。ヨーグルト買ってくる。ママ、お豆腐食べる。ね。大丈夫？と、じゃあ毛布かけてね、しら。どう？キューンって。キュン。シュン。え、解放。俺と遊ぶ？俺と遊ぶ？うんさんってこったんだよ。大丈夫？待ってて。じゃあこうちゃった？と、シュン。キューン。ねえねえする。と、キューン。ごめんね、レオさんね。大丈夫？俺と遊ぶ？